そう、うん、なんかね、テレビ見ちゃったんだよね。あ、なんか面白いのやってるそれでさ、本当にめっちゃ好きで、じゃあ、うん、テレビめっちゃ見ちゃった。ねえ、知ってる？この学園にある七不思議の話。全部の正しい話を集めると何かが起こるんだって。正しい話知らない。じゃあ一つだけ教えてあげる。一番有名なお話、七不思議の七番目、トイレの花子さん。願いを叶えてくれ。大切なものと引き換えに、六三回コンコンコン、さあ呼んでごらん。花子さん、花子さん、いらっしゃいますか？はい。男の子の声。こっちだよ。学園七不思議が7番目、トイレの花子さん。トイレの花子さん、はじめまして。そんなの嘘だって。おかっぱは赤いスカートは、そういうの最近流行らないんだよね。彼に流行とかあるの？花子くんって呼んでもいいよ。しかも男の子だし。まあ性別以外はみんなが知ってる噂の通り、何か一つを代償に願いを叶える。本当にただの変態幽霊じゃないのね。もういい、さよなら。え？あ、あ、あ、嘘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 だ。あ、あ、男の子の花子さん、かっこいいよ。それじゃあ、お名前と願いをどうぞ。意外と単純。え？あ、高等部1年 A 組、ヤシロネネです。好きな人と今すぐ両思いになりたいです。ヤシロネ。願い事は恋愛成就と。相手は学園の王子様、2年の源先輩。わかった、君の願いを叶えよう。やったえ、何これ？ラブメソッド百式？なんかボロボロ。何何？己の特技を生かすべし。ヤシロ、特技は土いじり。土いじり。なにそのか。お花育てたりして女の子らしいのよ。園芸は昔好きだった人が女の子らしい子が好きって言うから始めたの。他にもお料理とお裁縫と、全部できたら告白しようって思って。それで？つーかタイプじゃないから、お前みたいな大根足。大根？大根大根大根。もう1ヶ月も前の話だし、全然気にしてないだけなんだ。あ、気にしてるんだね。してない。源先輩みたいなすごい人と両思いになって見返してやるのよ。ふん、つまり誰でもいいんだ。 そんなわけないじゃない。それじゃあ恋愛大作戦。せっかくなら特技生かしたいじゃん。今まで頑張ったんだから。私頑張ってみる。あー、パチパチパチ。張り切ってみたはいいものの、もうこの本全然ダメ。私が育てた夏野菜のプレゼント作戦も。何これ、源くん狐でも助けたの？キャラ弁作戦も。お
化けのキャラ弁。まあ私が張り切りすぎたせいもあるけど全然ダメだったし、そもそも源先輩狙ってる人も多いし、曲がり角作戦なんて兄ちゃん、ただトーストくわえてぶつかるだけで、うわっかん、私の特技関係なかったし、えへへ、えへへじゃない、もっとこう手っ取り早く、じゃあこくっちゃおうか。無理！でもさ、もうそれぐらいしか、何かもっといい道具とかないの？道具？まああるけど、これなんだっけな、これはなんだっけな、これはあれだしな、あ、これはモッケがくれた飴だ。あ、花子さん、これ何？それは人魚の鱗、縁結びの。縁結び？やば、ウロコを飲んだ者同士は強力な縁で結ばれる代わりに恐ろしい呪いをヤシロ、飲んだら呪われるって。妖怪になれるなら呪われてもいい。ヤシロ、いた、源先輩、源君、あの源君のことが一年の時からずっと好きでした。あ、私二年生組の雨の、のーです先輩。あとちょっとなのに。ごめん、僕好きな子がいるんだ。好きな人いたんだ。でもこれがあれば、この鱗を逃せれば私と先輩は結ばれる。今日になれる。誰でもいいんだ。そんなわけないじゃない。人魚、まだその子の願い叶えてないんだ。連れてくならその後にしてくれない？へえ、それならこっちも力ずくでいくよ。
まずは解決かな。どうして人魚が私を。じゃじゃーん。うわあ、私魚に。ヤシロは人魚の呪いを受けたんだよ。だから迎えが来た。もし鱗を誰かに飲ませていたら呪いは分散されて薄まるから完璧なお魚にはならなかっただろうけど、使わなかったんだね。なんで？花子さんの言った通り、私両思いになれるなら誰でもよかったの。最低だよね。まさかこんな姿になるなんて。ちゃんと忠告を聞かないからだよ。泣いても無駄、これが怪異に関わるってこと。ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさい。でも君は相手にこれを使わなかった。だからまだ願いを叶えてあげられる。もちろん代償はもらうけど。お願い花子さん、人間に戻して。仕方ないな。じゃあお代は体で払ってもらうよ。から…悲願と志願の境越えて結ばれた縁、君が受ける呪いは最低限にしてあげる。代わりにもらうよ君の。ラダレク。いやーよかったよかった、ちょうど欲しかったんだよ人間の助手。いやらしい意味だと思った。ヤシロのエロ大根。違う。 あれ、花子さんに触れる。あ、縁が結ばれたんだ。優しくしてよ。お願い二つも叶えてあげたんだから。二つ。人間に戻りたい、それと誰とでもいいから両思いになりたいだっけ。君にとって縁結びは両思いと同じ意味なんだよ。両思いって。あ、これ乾けば治るから拭いた方がいいよ。うろこ。いやー。教えてあげる七つの不思議、教えてあげるここだけの秘密、教えてあげる奇妙な噂、怖いでもね、ちゃんと聞いて、怪異はいつでも潜んでる。どこに、あそこに、ここに、君のそばに。教会はあの世につなぐに、忘れ去られたこの立ちの世界。見てみたいだけ、覚えていて。お嬢。ねえ、今日はどんな噂にする。そうね、ねえ一緒に遊ぼう、また一緒に遊ぼう、昔みたいに。俺はこの学園の七不思議、学園に存在する全ての怪異を監督し、人と怪異の関係を正しく保つ義務がある。だから
危険になってしまった怪異は排除するしかない。危険になってしまった怪異？本来は害のない優しい怪異が突然人を襲うようになることがあるんだ。どうして？人の噂。怪異の存在は人の噂が左右する。悪い噂に抗える。変わり果ててしまうことも。そうなったら排除するしかない。排除。そんな人の噂だけで。大抵の怪異は噂に逆らえない。噂と違う行動をする怪異は志願から消えちゃうから。志願？まあこの世ってとこ。俺の仕事はこの学園の平和を守ること。付き合ってもらうよ。付き合うって。ヤシロは俺の女子だからね。ようこそこの学園の七不思議へ。始まる昨日で愉快な学園祭だ。さあいらっしゃい。じゃあはい、よろしく。なにこれ。頑張ってね、トイレ掃除。トイレ掃除よ。花子さん、後ろに立って驚かすのやめてよ。へ、トイレ掃除好きな女子なんてめったにいないわよ。残念。俺は楽しみにしてるんだけどな。え？放課後誰かと一緒に何かしたり、どうでもいい話したり、そういう友達っぽいの。なんだろう、懐かしい。やっぱり花子くんって呼ぶね。その方が友達っぽいでしょ。やっと見つけたぜ悪霊め。おら、いきなり誰。カモメ学園中等部3年源光だ。メイドの土産に覚えときやがれ。ここ女子トイレなんですけど。へえ、源家の人間か。源家。昔々怪異が妖怪と呼ばれていた頃の希代の払い手源の頼光。少年はその末裔ってこと。払い手って。価値の悪い怪異どもから人々を守れ。それが我が源家に生まれた男子の役目。つうわけで俺はお前を払う。うわー、私女子だよね。戦ったらいい。覚悟しやがれ花子。いやー、君には無理だと思うけど。そうか。花子くん、残念だったな花子。これは我が源家に代々伝わる大魔具大帝城。直接触れるとはとんだ間抜けな野郎だぜ。これで終わりだ。やめてー。おっと、あっぶねー。バカ野郎、急に飛び出してくんじゃ。キューン。ねえ、今キュンって言った？あの、あなた高等部1年八代でね。花子くんの女子でお友達。これ以上花子くんにひどいことするんだったら私怒るんだからね。でもあいつは超悪い怪異で、その学園の平和のためにも払っとかないとっていうか。花子くんは悪い怪異じゃないよ。私のこと助けてくれたんだから。それは違います。トイレの花子さんは俺のばあちゃんがやっとの思いで封印した可愛い超凶悪な
悪霊なんです。でも花子くんはこの学園の平和を、そいつは武器の包丁で生前誰かの命を奪ったんだ。信用したらダメだ。じゃバラされちった。もうしばらくは秘密にしておこうと思ってたんだけどな。確かに俺は人を殺した。でも神様が言ったんだ。あ、神様変身した。この役目を全うできれば俺の罪は消えるんだって。だから払われるわけにはいかない。悪いね。わけわかんねえこと言いやがって。おら。ねえ少年、俺この杖欲しいな。そしたら見逃してあげてもいいよ。なめやがって。俺は逃げねえぞ。そっ、じゃあいいや。でい、あれの勝ち。で、よいしょっと。これは危険だから封印と。源家の家宝に変なシール貼りやがって。くそ、剥がれねえ。やっぱり君はこの霊場の力をまるで使いこなせてない。自分まで感電してるようじゃ。身の丈に合わない力がもたらすのは破滅だけだよ少年。余計なお世話だ。俺はみんなを守るためだったら、おら、命だって、えい、惜しくねえんだよ。超熱血。大丈夫、焦らなくても君はいずれ優秀な払い手になる。期待してるよ。期待？俺はお前を払うってんだぞ。なのに、ま、今は弱っちいけどね。全部汚ねえ、ねえ、くそ。花子くん大丈夫？当たり前じゃん。今のうちにこの杖隠せた方がいいんじゃない？もしかして俺のこと心配？当たり前じゃない、友達なんだから。人殺しでも仲良くできるんだ。なんつって冗談冗談。花子くん、そいつは武器の包丁で生前誰かの命を奪ったんだ。おっと、ごめんなさい。こちらこそ。イケメン。大丈夫？大丈夫です。よかった。じゃあ、素敵な殿方。え、あ、いえ、失礼しました。ねねちゃん、葵、あなたは知っていますか？こんな噂。ねえ、こんな話知ってる？その階段の四段目は決して踏んではいけません。なぜなら、七不思議の二番目、岬階段。その階段の四段目を、死者の世界に引き込まれ、その身を引き裂かれるんだって。そして黄昏時、その階段には、犠牲者の血が滴り落ちる。やめてあれ、確かねねちゃん好きだったよね、こういうお話。まあ、じゃあまたねねちゃんのために怖いお話探しておくね。確かに好きだったけど。学園七不思議が七番目、トイレの花子さん。現実味が増すと、なんていうか、葵、あれ、どこ行ったの？誰知らない。だから葵、佐藤、葵、葵、
異界に通じる七つの場所があるんだ。岬階段はその一つ。教会っつってね。教会？チャペル？教会線の方ですね。ヤシロや少年みたいにちょっと特別な人間は影響を受けずに済むけど、普通の人間が迷い込むと存在ごと消えちゃったりするのさ。じゃあみんなが葵なんて知らないって言ってたの？行方不明のヤシロの親友はきっとそこにいる。本当にてめえがうちのクラスの横尾や佐藤をどこかに隠したわけじゃねえんだな。俺には人と怪異の関係を正しく保つ義務があるんだよ。俺はまだ信じちゃいねえ。いつだってお前は払ってやる。少年にはまだ無理だってば。葵はもう戻ってこられないの？大丈夫、ちゃんと助けるさ。もちろん助手の社にも手伝ってもらうよ。わかった。よしよしよし。あれ？なんだよ。これからがいいとこなのに。先輩に触んなドスケベ野郎。教会には俺も行くぞ。先輩は俺が守る。いいけど、少年は俺の助手じゃないし、守ってあげないよ。誰がてめえの助けなんて借りんかよ。肉片になっても知らないよ。上等だ、俺。